今日はパーマをかけてきました。はい、どうもひろきです。もうタイトルとか一番最初に言った通り、はい、どうですか。はい、これ、ね、クリンクリンになってると思うんですけども、今日パーマをかけてきました。かなり久しぶりに、半年、いやそれ以上ぶりかな。夏とか一切ねかけてなかったんで、かなり春ぶりぐらいかなにかけました。やっぱりね、ちょっと朝とか忙しい時、そのスタイリングするのって結構大変なんで、やっぱりパーマしちゃえばもうわーってやっちゃえばね、すぐにこんなスタイリングができるので、もう今日はかけてきました。はい、なんでね、今日わざわざこのパーマをかけましたっていうだけの動画を上げてるかっていうと、まあ、ありがたいことに普段こう動画を上げていて、そのヘアスタイルってどうやってオーダーしたらできるんですかとか、どういう風にねこう切ってるか知りたいっていう質問っていうか、そのコメントとか、まあ、Twitter とかでコメントをいただくことがすごい多いんですよね、ありがたいことに。なので、どんな風な長さとかね風になってるのか、ちょっと今日は軽く解説したいと思います。はい、まずですけども、どこから行こうかな。トップなんですけど、割と僕意外と長いんですよ。今ね固まっちゃってるからあれなんですけど、伸ばすとねこんな、これ切ってもこんくらいですよ今日。で、前髪に関しては全部こう流しちゃってます。で、若干左側、まあ自分の右側なんですけども、の方が足めって長くなってます。で、流すとこう横にスッと綺麗にまとまるようになってます。そしてサイドなんですけども、2ブロックです。結構ね中まで刈り上がってます。普段ねこう見せびらかすっていう感じでの刈り上げではないです。僕どうしても毛量がすごく多くて、普通にねこういう形にすると横がねボワッとこう跳ね上がっちゃうんですよ。なんでそれを防ぐためにこう刈り上げて押さえてるっていう形になっています。そして後ろなんですけど、後ろもかなり刈り上げて、そのボリュームを下じゃなくて下に溜まりやすいんで、どうしても上にこう持ってきて綺麗なね、シルエットを出すように、してもらってます。はい、こんな感じでございます。まあ、トップが長め、前髪が足目になってる、で、横が2ブロックで刈り上げてる、後ろも刈り上げて、このねボリュームを上に持ってきてバランスを整えてるっていう、そういった、髪型になっています。もしね、こういうヘアスタイルやってみたいっていう方がいたら、参考にしていただければと思います。というわけで、ひろきでした。じゃあ